りがとうございました。続きまして、日本共産党の前安さんにお願いいたします。集会にお集まりの皆さん、本当にお疲れ様でございます。ご紹介をいただきました日本共産党の前屋敷源でございます。今、国会では我々の代表が国民主権を守れと、知る権利を守れと攻防戦を戦っています。この国会と連帯して全国でも力の限り戦い続けていかなければならない、改めて決意をするものでございます。多くの皆さん方がこの危険な法案の中身についてはお話をされました。繰り返すことはいたしませんが、この法案の真の狙いがまさに戦争への道を歩むこと、このことを私は強く訴えたいと思います。何よりも私は子供を産み育て守ってきた女性母親の一人、人間の一人としてこの希代の悪法、特定秘密保護法案を廃案に追い込むまで頑張っていきたい、そういう思いでいっぱいでございます。今、県議会も行われておりまして、私はいっぱい質問でこの危険な秘密保護法を警鐘を鳴らしました。県民の多くの皆さん方が本当に危機感を持っていらっしゃると思います。それが国会で審議がされればされるほど、その危険な中身が今、国民の皆さんの中に、県民の皆さんの中に明らかに広がってきているのではないでしょうか。決して諦めることなく頑張り続けていきたいというふうに思います。国民から目を塞ぎ、耳も口を塞ぐ、こういう情報を全く知らせない、この行き着く先が過去の侵略戦争ではあったではありませんか。そしてこの法案のこの危険な中身をまさに暴露したのがデモをテロ扱いする、まさに国民の弾圧法であることがいよいよ明らかになったというふうに思います。私はこの危険極まりない特定秘密保護法案、廃案に追い込むまで本当に粘り強く皆さんと共に頑張り抜く決意を申し上げまして、現在のご挨拶とさせていただきます。皆さん共に頑張っていきましょう。ありがとうございます。